梅は寒苦を経て成功を発すは、梅の花は冬の厳しい寒さを耐え忍ぶことで、初めて清らかな良い香りを放つ、という意味の言葉です。禅の世界において、梅の開花は単なる自然現象ではなく、悟りの象徴とされます。寒苦、悟りに至るまでの厳しい修行や、人生における寒暖辛苦を指します。成功、長年の鍛錬の末ににじみ出る、その人自身の徳や人格を意味します。人間も苦難や試練を乗り越えることでより成長できるという教えです。